どうも、さあ、よしです。こんにちは。こんにちは。今キャンプ向かってます。隣にはね、さあ、姫ね。で、前方には、ゆうたくん。ゆうたくんはトライアンね。こちらは姫のチームに。向かってる場所は。なんと一ノ瀬高原キャンプ場です。初めて行きます。山梨に住んでいながら初めてのキャンプ場です。いいつだ。はい、どうもザヒートです。こんな感じです。はい、じゃあそんなわけでどうもさあよしです。また後で。
められたんだよ。いやいやいや、あれは褒めてんだよ。ナス？うん、俺もナス持ってきた。うまいっす。醤油は？いや、細身のねポン酢がもみじポン酢です。うまいっすよ。もみじポン酢ってもみじおろし入ってるの？そうですそうです。大根おろしが？うん。本当？うまそう。そういうやり方があるか。うん。の方がかっこいい。こうやってああやって焼いて食べるんですね。即席ラーメン、即席焼きそば。どうもザ・ヨシです。こんにちは。今日はキャンプしてます。はい。楽しいキャンプをしております。でね、今日は本当はキャンプ場で山菜を見っけて炊き込みご飯をやりたかったんだけど、多分探し方が悪かったのかもしれないですけど、なかったんで家から持ってきたしいたけでね、炊き込みご飯をやっております。でラム飲みながらね、で今日はね3人で、いつもの3人です。ゆうたくんとザ・ヒでね、はい、楽しくやってます。まあはい、じゃあまた後で。どうもザ・ヨシでした。はい、改めましてこんにちは、どうもザ・ヨシです。ですね、今ブドウやってるんですけど、ものすごい忙しいですよ。でちょっとね休みが取りづらいような感じではあったんだけど、もうこのキャンプはもう前々から予定されてたんでね、まあそれでもねキャンプなんでちょっとっていうのもあれなんで、すいません、ちょっと仕事があって前々からの仕事でっつって休みましたけど、まあ嘘をついてね、キャンプするのもあれなんでね、一緒に働いてる人でね、原さんと大塩さんっていう方、この動画見てると思うんでね動画越しに謝らせていただきます。まあ仕事よりもねちょっと大事なこと今やってるんですいませんそんなわけでね、大塩さん、原さん、本当忙しい中ありがとうございます。今日ねこうおかげさんで、まあ嘘ついてですけど来させていただいてますけどね、その代わりちゃんとね一生懸命楽しんでいきますんで、はい、じゃああとは任せてください。また明後日よろしくお願いします。はい、どうもザ・ヨシでした。はい、どうも、炊き上がりました。でもあれか、冬と違って明るいのが長いからもう真っ暗だもんな。まだそうですね、6時前。今7時半くらいまで明るいですよ。炊き込みご飯ね、これ美味しいですよ。ただねちょっと水の量を間違えたらしくてちょっと柔らかいです。ではいただきます。超うまいっす。何にいいですか？鳥が今日登ってる。